我々はそうした優秀な人材を受け入れることで大きな成功を収めています。ご存知だと思いますが、うちは完全な出来高制です。多くの方にうちの電子マネーを購入していただければ、その分売上に反映させていただきます。すごいですね。それだけじゃありません。うちはフランチャイズシステムも導入してますから、電子マネーの販売権そのものを譲渡するということも可能です。それはあれですか、上納金みたいなのを払うってことですか？上納金というほどではありません。フランチャイズシステムを導入される方にはまず最初に500万円を納めていただきます。500万？あくまで最初にお支払いいただくだけです。以後は1商品ごとに通常よりも低いパーセンテージを弊社に納めていただくだけですから、多くの方は2年以内に黒字化されて莫大な利益を上げられてます。ほら、この通り。興味はすごいあるんですけど、何者たち手持ちの金がなくてな。ええ、フランチャイズ制以外ってないんですか？もちろんありますよ。弊社自体も販売員を募集中ですから。個人でうちの商品を取り扱いたいという方は、今ならたった30万円で資格を得ることができます。取り分は売上の 5%。 フランチャイズ制よりはマージンは低いですが、その分皆様が販売経路をきちんと作れるよう、うちのスタッフが丁寧に指導させていただきます。申し込まれるならなるべく早い方がいいですよ。すでに多くの方が申し込まれてますし、こちらの金額でお申し込みできるのは今月までですから。はあ。私はお二人のような若者をたくさん見てきました。だからこそ自信を持って言えます。人生はちょっとしたきっかけで変わります。そして今お二人はそのきっかけをつかもうとしている。自らの手で未来を切り開くチャンスを得たわけです。一体どこに断る理由があるでしょうか？私たちにお二人が幸せな未来を築くお手伝いをさせていただけませんか？これってちゃんと経費で落ちるんですよ。それはお前結果を出せばな。じゃあ何も証拠つかめなかったら私自腹で30万払うんですか？そんなの聞いてないです。だったらもっと値切ってくださいよ。バカ野郎、お前そんなことしたら疑われるだろうが。とにかく奴らの中に潜入できるんだ。この金取り返したかったら一日も早く奴らの証拠を暴くんだ。何よこの筋肉バカ。すいませんね、申し込んだ当日から働かせてもらって。いいえ、お二人ともやる気に満ちているようで私も嬉しいです。こちらがうちのセールストークマニュアルになります。電話営業というのはもちろん当たり外れがあるというわけですが、このマニュアルを守ることで成功する確率を飛躍的に上げることができます。はあ。ではマニュアルの1ページを開いて、お二人とも私の後についてきてください。はい、行きますよ。突然のお電話失礼いたします。弊社は LO エンタープライズと申します。突然のお電話失礼いたします。弊社は LO エンタープライズと申します。本日はまだ市場にあまり出回っていないお得な資産運用をご提案したくお電話させていただいた次第です。本日はまだ市場にあまり出回っていないお得な資産運用をご提案したくお電話させていただいた次第です。いいですね、お二人とも飲み込みが早いです。こちらがお二人に営業をかけているリストになります。弊社は優秀なリスティング会社と提携してますから、かなりの確率で良質な顧客につながることができます。頼もしいですね。ああ、なんかこれがあればいけそうな気がします。では頑張ってください。すごいですね、こんな大量の個人情報を
簡単さ。区役所の人間に金つかませればな。区役所の？見ろ、丁寧に年金の受給額まで書いてある。こんなの普通のリスティング会社に調べられるわけがない。役所の人間にとっちゃいい小遣い稼ぎだ。警察団枠には行かないだろう。それに何ですかこの紐みたいな水着は。今時の若い娘はみんなそんなもんだ。そんなことない。今時グラビアになるぐらいですよ、こんな水着着てるの。ここ来るまでの間にもいろんな人にすごいちょろちょろ見られたんですか。それよりどうなんだ例の組織は。表面上は普通の会社です。ただ成績の悪いスタッフはかなりプレッシャーをかけられてる。プレッシャー。川村さん、もう3ヶ月ですよ。一件のアポも取れないなんて。すいません、努力はしているんですが。努力はされてると。はい。ということは川村さん自身の資質に何か問題があるんでしょうね。私の資質。そうです。このまま結果が出せないということは我々にとっても川村さんにとっても不幸なことです。私たちに川村さんが変わるためのお手伝いをさせてください。川村さんが結果を出せないということは過去の体験が邪魔をしているのかもしれません。あなたが過去に犯した過ちと思われるものを一つずつ教えてください。私の過ち。そうです。私は過去に母親を裏切りました。おー、どういうことでしょう。母が苦労して大学に進学させてくれました。にもかかわらず私は白友に誘われるがまま学校から足を遠ざけるようになり大学を中退してしまいました。そのことをお母様はどう思われてたんでしょうね。母は死ぬ間際に言いました。ずっと黙っていたが、そのこととても悲しく思っていたと。この人殺し！お前が母親を殺すようなもんだ。お前がそんなことをしなければ母親はまだ生きていられたんだよ。そんなことはありません。母はもともと助かる見込みのない病気で。お前の悪行が母親の病気を招いたと思わないのか。お前がそんな心配さえかけなければお前の母親は病気になんかならなかったのかもしれない。お前は自分の母親さえ裏切った最低のクズ野郎だ。だからこんな誰でもできるアポイントの一つも取れないんだ。なぜ結果を出さない。お前が殺した母親があの世で泣いてるぞ。お前が一人で我が社の成績を下げてるんだ。恥ずかしいと思わないのかクズ。のろし。まるでどこかの自己啓発セミナーみたいでした。みんなの前で何時間も罵倒され続けて